味の内容は僕がその外側に指導したので、本当に大きな迷惑をかけてしまって、本当に申し訳ないです。VTR 自身は一生懸命走ってきました。去年で3期目になる久しぶりのマイル戦でしたが、そのあたりというかどうでした？そうですね、気分よく、先手を取って、そういう手をしようというのは別なカードをきました。どっちの手応えなど VTR いかがでしたか？そうですね、ずっといい感じで走ってくれてましたので、直線もその繰り返通りにすごい踏ん張ってくれてました。VTR とはデビューの頃からの3本で久しぶりの本達成、見事勝利に導きました。そのあたり思い出というのはどうでしょうか？そうですね、3歳春にG1を出してもらって、いろいろ試行錯誤しながら、少しこの前が遠回りをさせてしまったんですけども、また口に気を入れただけで、一緒にレースに参加します。大混戦の秋のマイル王決定戦を制したのは浜中優ジョッキー騎乗のミッキー・アリでした。おめでとうございました。日本を支えた驚くべき生物。信者の腕がそのことを割愛っていうんですよ。愛もあるからと思ってやらせて嘘でしょ。今夜7時。藤井さん、今に慌ててどうしたの？急にお金が必要だって息子から電話